不安で、たけちゃん。ゆみちゃん。さあ、今回のご質問は、ゆみちゃんの塊さんからです。ありがとうございます。てか、ゆみちゃん久々やね。ね。え、日曜久々じゃん。うん、帰ってきたよ。てかさ、久々でさ、そういうなんかネタ挟むのやめてくれんかな。わかる自分何、あんた何アメちゃん突っ込んで黒柳由美子になってるね。どうも由美子の部屋へようこそ。はい、これキャンディーあげます。ありがとうございます。黒柳テクさんほんまに出してるらしいけど。あの視聴者さんからいただいたっていうことで、ね、そうですね、ありがとうございます。くれた方喜ぶと思います。由美ちゃん頭につけてくれてますからね、本当に。はい、でも可愛らしい、なんかリボンみたいでね、はい、あのなんかボンボンのリボンみたいけど、よく見たただのチュッパチャップスという、まあ、はい、おとぼけガールでございます。非常食で、はい、はい、置いておきます、はい、では質問。てかゆみちゃんの塊ってふざけてんな。なんかもうなんかちょっとあのサタデーとサンデーはさ言い気してるよね。なんか水曜日はさ俺が褒めるから言い気してるやん。サタデーとサンデーはなんか自分のかわなんかはみたいな。あのもうちょっとたまちゃんです。たまちゃんって誰や。俺はアザラシか。たけちゃんをかまってあげてくださいが、ギュッてなっちゃった、ごめん。はい、アザラシになりましたね。たけちゃんかまってあげてください。どっちかとゴマちゃんが良かったんだと思います。もう行こう行こう、怒られる、行こう行こう。生です。ごめんなさい、はい、ちょっと待って、質問消えたけまず。どうよしとんねえ。はい、では待って、あ、はい、では参ります、はい、ドライバーの打点位置について教えてください、うん、はい、現在黒影 XM の 5S、うん、マーベリックサブゼロを使用していますが、うん、打点位置がヒールよりから直りません、うん、シャフトで打点位置は変わるのでしょうか。ヘッドスピードは43前後です。ちなみにアイアンが Z7、 あ、Z785 の NS950S です。よろしくお願いします。ゆみちゃんいつも可愛くて好きです。まあ、でしょうね、ゆみちゃんの塊まで。ただこの女あの女って言わないの。この女チュッパチャップス頭つけとるような女ですけど大丈夫ですか。まあそれでもよかったらあの日曜日はどうぞ。だからなんでこっちに権利があるのか。いや、ドナドナみたいな。またよる、ほんまに。まあ、あの真面目に答えるとさ、シャフトで変わる可能性は十分考えられます。ただ、これはもうヒッティングでも言ってますけど、打点位置っていうのは、まあ正直言うと、やっぱり癖が強いです。もちろん、合ってるシャフトになると、真ん中寄りに来やすくはなるとはいえ、やっぱり、そのよくヒールヒッターって僕呼んでるんですよ。これはまあ今までの動画でもヒールで打つ人多いというのはよく言う話で、あのどうしても遠心力ってやっぱどうしても奥にかかります。あのゴルフの動きって皆さんあの縦の動き、上から下の動きと横の動きですねの総合なんです。でそれで斜めになってるんですけど、横の動きを加味すれば当然遠心力は向こうに働きますから手が伸びやすいっていうことでヒールに当たりやすい人ってやっぱ非常に多いですね。あとはやっぱりアーリーエクステンションってお尻が前に来る動きの人が多いので、どうしても手の位置が元の位置に返ってきにくいっていうのもありますから、ヒールヒッターっては結構多いです。まあ大体僕のフィッティングでは3割ぐらいがヒールヒッターでしょうね、うん、でそれって自分が何か残念で自分がヒールで打ってることはあんまり気づいてないです、うん、だからそのまだゆみちゃんの塊さんはヒールよりから治りませんって自分がヒールで打ってるっていうのをご理解されてるだけまだいいと思います、うんうん、だからそこでじゃあどうするかって言ったら、まあ、これまでもあのドライバーの前側にそのティーを打って邪魔したりとかって僕は今までもしたことありますけども、まあなかなか実際の練習場でそういうこともできないので、やっぱり一番手っ取り早いのは僕はショットマーク、いわゆる打点位置が分かるシールですね、当てた瞬間どこで打ってるか、そういうのを見ながらそのやっぱりヒールで打ってる人が真ん中で打とうと思うんじゃなくて、もう遠側で打とうぐらいの意識で打たないと治りません。だからやっぱり直す時って結構極端に直さないと無理なので、うん、その正直そのシャフトで治るっていうよりかは自分の意識とかそういう練習方法をガラッと変えた方が早いと思います。なるほど、うん、だからもちろん合ってるシャフトに変えるっては前提ですけども、そこからその自分が意識として本当にあ自分でまずここで打ってる、じゃあ思い切って遠側で打ってみようとかぐらいの意識持って打って初めて真ん中に寄ってくるぐらいです。なるほど、うん、だから結構打点位置ってあの今のヘッドって何がいい
良くも悪くもどこで打ってもそれなりに飛んじゃうんですよね、うん、だからそれだけ芯広くなって、だから自分がヒールで打ってるとかトーで打ってるとかっていうもうよく分かんないです。どこで打ってもそれなりに飛ぶから別に満足しちゃうじゃないですか、うん、だからその自分の意外と打点位置って盲点なんですよね。だから僕本当に面白い、僕らフィッティングの勉強するときにいつもデータいろいろ出してるんですけども、上手い人に共通したのは何ですかっていう質問があるんで、これってすっごいしょうもない話で、いろんな軌道の人もいますしアッパーダウンの人もおるんですよ。これしょうもない話でみんな真ん中で打ってるんですよ。やっぱ上手い人はみんな真ん中で打って、でもこれってある意味基本中の基本なんですけども、今のヘッド、要は今結構簡単なクラブと言われるヘッドですね。だからどこで打ってもそれなりに飛ぶクラブで打っちゃうと、どこで打ってもそれなりに飛ぶから打点位置がおろそかなんですよ。だからやっぱり打点位置って僕は基本中の基本なんで、まずそこっていうのはまずどこで打ってるか知ってる、だから知ってるだけ素晴らしいです。でもそれを直していく努力っていうのはやっぱりショットマークとかシールとか貼って極端に直していかないと、だからその癖をまず直すのも一つ方法ですね、はい、確かに。なんかこうアイアンにこうちょっと真ん中に、なんだろう、ちょっと影みたいにこう型が残ってる人のを見ると、あ、ね、あこれはすごい ね、 すごいねってあるよね。そのあんまりそこばっかり打っててね、うんうん、肩残ってる人おるおる、うん、だからまあそういうところで打点本当に上手な人っていうのはやっぱ結局打点がね、うん、だからやっぱり本当に打点位置を知っていく、だから本当に今のヘッドで簡単簡単ってどういうことかって、芯が広くなってる、芯が広くなってるってことはどこで打ってもそれなりに飛ぶ、結果的にそんなに打点を、重要しなくなるんですよ、うん、でもやっぱり結局重心点っていうのは、ドライバーの重心っていうのはまあ、中心にあるとは言いませんけど結局中心付近にあるわけですから、やっぱり中心付近で打つのが一番バカらずに飛ぶってこれは当たり前なんですよね。だからそこって言えばおろそかにすべきじゃないですね。なるほど、はい、私も一回ね、ハードスペック、自分よりもオーバーなものを打った時に、もともとヒール寄りなんだけれども、うん、もっともっとヒールの方に行っちゃったっていうのを実際に、ね、今回 の、 ここで動画撮った時にあったから、ね、だからそうなんだ、うん、だからシャフトも関係ありますけども、でも根本的な癖っていうのはやっぱり意識で直さないかないってことですね。なるほどね、はい、分かりました。私もちょっとヒール寄りなので一緒にゆみちゃんの塊さんと一緒に直していこうと思います。はい、中田の鎌谷でございます、はいはい、それではゆみちゃんの塊さん、ご参考になりましたでしょうか。それではサンデータケチゆみちゃん、また来週バイバイ。でも本当塊増えたねこれ取れるんちゃう？取れない取れない。言うこと取れない。もう言うてないやん。取れないよ。チャンネル登録、高評価で、たけちゃん、ゆみちゃん、動画にすぐにアクセス。チャンネル登録よろしくお願いします。